ご案内いたします。まもなく大光寺に到着いたします。お出口は左側です。停車時間わずかですのでお気をつけください。大光寺の次は柏崎です。Thank you.
お召し上がりください。
昨日の9月5日はこの信越本線の誕生日です。この列車が運転しております信越本線の直江津から塗ったり間は115年前の昨日1899年明治32年の9月5日に開通いたしました。当時は北越鉄道という私鉄の路線で、当時の新潟の玄関口だった塗ったり駅から直江津駅まで約5時間30分かけて SL が走っていたそうです。その後新潟駅が完成し、塗ったり駅は貨物駅へと変わるなど、時代が進むに従い多くの人や物を運ぶために信越本線は姿を変え今に至ります。明治時代に作られたトンネルの一部は線路のルート変更でその使命を終えましたが、今でも米山駅や笠島駅などの近くに原型を留めたまま行き交う列車を見守っています。これからも信越本線をどうぞよろしくお願いいたします。信越本線直江津から塗ったり間開業115周年のご案内でした。
Thank you.
します。まもなく柏崎に到着いたします。お出口は右側です。柏崎には8分ほど停車いたします。発車は16時41分です。